はい、皆さんこんばんは、M ウェブコムです。今日はですね、前の動画の続き第3弾、やりたいと思います。で、動画がね、結構長くなっちゃうんでね、ちょっとちょこちょこちょこって切らないと、ちょっと長いじゃないですかっていうね、クレームもね、来なくもないのでね、ちょこっと、切りながら、ちょっと、配信をね、したいと思います。僕はですね、仕事い、土日はね、もしかしたら、ちょっと、YouTube をね、ちょっと、アップできないかもしれないです。その前に、ね、いっぺんに、明日ちょっとアップできない、今日いっぺんにアップしちゃいますっていうね、ありますので、まあ、そこはね、ご了承お願いしますみたいな感じになっちゃうんですけど、この第3弾で最終にしたいかなっていう、まあ、わかんないんですけど、でもですね、まあ、もう9時過ぎて、ちょこっとね、iPhone 用のスティーディーカムスムージーを買うか、キャノンの、アビスだったかな、ミニっていうやつをね、買うかね、ほんとね、もう迷ってんですよ。いろいろね、欲しいものあるんですよ。iPad とか、あとなんだ、Nexus 7とかね。もう定番の定番で。まだタブレット僕持ってないんですよ、僕はね。なので、まあ、iPhone っていうか iPad mini は僕は買おうかなっていう予定はします。買ったらまずデビューからしたいです。そうしないと僕開けられないんでね、そういう気持ちになったのがごく最近なんですけど、これもですね、歩いてるとですね、ちょっとこういう感じになっちゃうんですよね。で、ね、ライトをこういう風にやって、ちょこっとこれの方がね、綺麗に結構撮れるは撮れるんですよ。今ね、魚用のやつでしてるんですけども、こういうね、方法も結構あるんですよ。でもですね、僕的にはですね、携帯でこういう風に撮ってもね、結構意外と面倒いんですよね。こういう感じで撮ったりね、こういう感じで撮ってみたりね、いろんな方法があるんですよ。いろんな方法がね、結構いろんなのあるんですけど、まあ今回はね、こうまだね、手でこういうの持ってるのは、まあまだちょこっと辛抱してください。そのうちスティーディーカムスムージーという iPhone 用のやつを買います。買いますって言っちゃったんでね、買わないとね、一応買って、スティーディーカースムージー、こういう風になってるよっていうね、やりたいと思います。はい。で、今ね、部屋でちょっと撮ってるんですけども、僕はですね、基本的に朝はアップできません。基本朝早く起きすぎた時はアップできるかもしれないんですけど、基本的にあんまりできないかもしれないです。と、吸わせてくださいね。これもないです。よいしょ。でですね、僕が言いたいのは、スティーディーカースムージーを買おうか、まあそのキャノンのね、このね、どうしようかなっていうところでもあります。はい。で、ソニーのね、やつもなんか小さくてスリムっていうやつがあるんですけど、僕とすればですね、キャノンのこのもう瀬戸さんとかね、秋葉仁さんとかね、もうこれいい、もう買います、買いますっていうか、まあ、買うかちょっと分かんないんですけど、
これいいですねっていうね、そういうばっか語ってました。もう笑ってましたね、これあればもう顔僕も大きいんでね、映像的にね画面いっぱいになっちゃうんですよこれで、まあ、なんないか。でもね他のな結構顔でかいかなっていう、他の人の意見ね聞いたことないんでね、わかりません、わかりません。でもですね、あのスティーディーカムスムージーだったかな、もうね欲しいですね。まあ、2万円ぐらいだったらね僕おそらく買うと思います。はい、まあね、いつ買うかっていうのはねまだおそらくまだわかんないです。まあね、こういうね語ってアップできてして、アップできてっていうかして、ね、他の人に見てくれてるっていうのはね結構嬉しいことなんですよね。昔はですね、もう公開しなくてもう限定的な、もう知ってるこの、あの URL 知ってる人以外は知らないっていう、見られないっていう設定だったかな、限定公開っていうんですかね YouTube で言うと。でそれで知ってたんですけど、やっぱね公開、一般公開ってやるとね結構ね海外だったりね、まあいろんなとこから見られるっていうね、ありますので、まあ僕基本的にスマホのばっか話してると思うんですよ。たまにね食品のデビューね、まあ飲み物今日もしましたけど、この動画がね、まあ、何回も言うのもごめんなさい、おそらく皆さんに手に届くのは、金曜日の、夜中ぐらいかなに、アップします。はい、第3弾第4弾ぐらいは、あるので、3弾かな4弾ぐらいかな、わかんないですけど、今日はねアップしません。これおそらくこれもう今日だけだと思うんで、また違う服装になってると思うんですよ明日。はい、こんにちは、おはようございますっていうね、はまあね、まあ皆さんの意見ね、まあ聞いてもらいたいですね。はい、でまあね、これで第3弾かな、もう最終にしたいと思います。でですね、僕はですね、まあカメラ撮るのがもともと好きで、編集もね結構好きなんですよ。であんまりね発信するものないんじゃないかと僕も思いました。あ、一日で終わっちゃうんじゃねーみたいな、1週間も持たないんじゃねーみたいな感じで思ったんですけど、いろいろね考えてるとね、いろんなものを提供したくなるんですよ、アップ。例えばスティーリーカースムージーをね買って、箱はこういうになってますみたいな、ね、iPhone5 もね箱から、未開封ではなかったんですけど、したかったなーっていうのはねありますね。まあ簡単に言いますとですね、まあ、目の前にタバコがあるんですけど、このペリペリカーね開けたいっていう、これ新商品なんですけど、このねペリペリカー開けたいっていうのねあると思うんですよ。でこれねまあね、タバコ解説動画も多分ちょこちょこって入れていくと思うので、まあねこの動画はこの
これで切り上げたいと思います。でまあね、いつも言ってるんですけど、あの PR させてください。僕 Facebook と Twitter とかあのやってるので、まあ、そのうち載せます、載せます、載せます。でやってるので、そこであの YouTube あのちょっとできませんとかね、したいと思いますので、YouTube の方でこの動画で、載せると思うんですけど、まあね、一応ですね、まあ、お願いがあります。あの、悪いコメントはやめてください。顔ちょっと微妙とかね、髪型ちょっとなんとかしてくれとかって言われてもね、それはね、もう、こういう性格っていうか髪型なんでね、これね、ご焼きすろうと思ってるんですよ。もうちょっと、もうちょっと。あんまりね、最近ちょっとね、女っぽくなっちゃって、あの、すごいね、あの、大変なことになってるんですけど、まあ、そのうち髪切ったらね、髪切りましたっていうデビューしたいと思いますので、まあね、よろしくお願いします。あと、チャンネル登録とコメントお願いします。だけですね。それだけです。ではね、あの、また、新しいもの買ったらね、またね、あの、デビューか、ツイッターの方に載せたいと思いますので、よろしくお願いします。ではね、長くなっちゃったんですけど、今日はね、明日も、僕仕事なんでね、あんまりね、長いことはできないんですよ。申し訳ないです。じゃあね、今日はね、これで失礼したいと思います。一旦、まあ、最後まで見ていただいて、ありがとうございました。では失礼します。